そうだからまあそんな今ダイエットしてるわけじゃないんだけど、まあこの体型維持としてなんかね最近焼き芋食べるのハマってて、待ってくしゃみ出そう。ちょっと待ってね。はい、焼き芋。あー、なんだろうこれ、花粉？なんかいます？アレルギー辛い方。焼き芋皆さんどうぞ。